体は自然が一番です。はちみつレモン、はちみつレモンはサントリー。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 のんきで元気のどこが悪い、単純に美味しい、サントリーはちみつレモン。はちみつレモン、そんなわけでよ、はちみつレモン、はちみつレモンでいいんじゃない。そういえばさ、バイト何やってんの？動物園。あれ、裸だからきついでしょ。きつい。飲む？飲む飲む。はちみつレモン。バイトきつかった。はちみつレ。なんでそこで止めんの？気持ち悪いな。気にならせて CM を目立たせる作戦です。なるほど。はちみつレ。最後まで歌わんかい。レモン。はちみつにレモンを絞って。はちみつレモンと見せかけて、こっちが本物。はちみつレモン、ややこしい。はたらいたもん、くたびれたもん。飲む飲む飲む。はちみつレモン。あ、また触っとるやん。パンダってさ、なんで人気あんのかな。さあ、俺名前ルンルンにしようかな。あ、ルンルンいいじゃん。お前ポンポンにしろよ。それなんかや。はちみつレモン、ポンポン意外と好き。はちみつレモン飲みたくない？そうだね。お前のが冷蔵庫近くない？やっぱ無理。はちみつレモン、はちみつレモン飲みたくない？飲みたくない。蜂蜜レモンの陰に悲しい物語知ってる？何？蜂蜜はさ、本当は桃が好きだったの。でもどうしても企業の戦略でレモンとコンビ組むことになって。え？そうなの？桃と無理やり別れたのね。今でも蜂蜜レモンが八百屋の前通ると桃の姿がチラッと見えるじゃん。胸がキューンとすんだって。世が世であれば。はちみつ桃、語呂悪、別れて正解じゃん。はちみつレモン、それブログに書いてもええか？はちみつレモン注文したいんですけど、あれ？故障？全然聞こえねえな。もしもし。耳。あ、こういうことね。はちみつレモン。ショートコントかい？俺もっと勉強したかったな。今からすりゃいいじゃん。そういう正論を言うなよ。あ、お前ただの怠け者だろう。知ってるよ。はちみつレモン。歳三って何？